ちろんジャンルによっては例えば料理を美味しく見せるとか横目で見ながら全然一気に喋っちゃったりするんですけど、ね、はい、ダイヤモンド設置。うまく伝わるかな。こうね、下穴の中で針をこう交差させて、でこう引き抜いていくときに、この表側になる方のこのね、この輪っか、これこの中を通す。こっちのこの針をこう通す。で引くと、要はこの引っ張って抜けてくる糸の僕から見ると左側にこの輪っかの糸が抜けてく、だこう斜めに入るわけですよね。伝わりにくいなこれ。はい、表刺します、裏から刺します、刺します、で交差する、交差するときにね、この表側の針の、内側、伝わるかな、内側ね、表側の針の内側をこの糸っていうか、まあ針、あ、いいね、両G合図になりました。はい、表側から刺しますね、刺します、で裏側刺します。でこう今ね交差してるの分かりますかね、穴の中でね、針が、でこの針、表側の糸を引っ張る針の内側を通ってますよね、この針が内側、でこれを引っ張って引っ張ってできたこの表側のステッチになるこの糸の中を通過します。で引っ張っていくと、ほらこういう感じね、するとこの糸の、まあ、左側をこいつがこう通過すると、そうすると要は縫い目が斜めに入るんですよね。うん、ほらで斜めに入ってるからこういう形になるね、うん、もう一回やりますか。表を刺す、はい、刺したね、で裏側から表に来る針を刺す、でここでこの針がこの針の、ステッチになる側、内側を通る、引っ張って、このできた輪っかの中心というか、まあ、中をこの針と糸が通る、こうくぐらして通る、まあなんつうかな、結び目をこの下穴の中で作るっていう感じですね。うん、シングルの結び目をこの中でね作る感じ。そうするとほら、こう引っ張るとこう左ね、左になってるの分かります？分かるかな？右から左、右から左、右から左ってなってるでしょ。でじゃあちょっと失敗してみます。例えば針刺したで、この時はまだこの中通ってるじゃないですか。じゃあこれを穴のこのね、ここの糸くぐらせないで引っ張るとどうなるかっていうと、ほら、わかります？わかるかな？この糸のこっち側に来ちゃってるでしょ、このステッチが。ほら、右側にステッチが来ちゃってる。で、これでじゃあ次縫うとどうなるかっていうと、で次はちょっと正しく縫ってみましょうか。次をね、正しく縫うとね、どうなるかっていうと、
どうすか、糸目乱れたっしょね、ここだけ抜き方が間違ったから。でここが本来はこのステッチのこっち側に来なきゃいけないですよね。これがこっち側に、そうするとほら糸目がもうバレちゃって、なのでこれじゃダメなんですよ。で一回ほどいて2針ほどいてリセットしました。でもう一回こう刺す、ね、刺す。でそのこのね、刺す時にこのこっちの最初に刺した針の内側をこうもうこの針を刺しとく、うん、こういう感じで、この時にこの刺した針のこの刺す、この刺す位置ね、ここがもうこうじゃなくてこっち側刺しちゃってるともうダメです。必ずこっち側を刺す、内側というか縫い目の内側になる方向を刺す、こうね、こう分かりますかな、こういう感じ、こういう風にこう刺す。だこっちの針がこっちの針の向こう側にいる。まあこれ縫うね、縫う方向が人によってこう手前に縫っていく人と向こう側に縫っていく人といるかもしれない、ね、僕は手前側に縫っていくんで、こう右刺したらこの右の上というかね奥側に刺さるようにしてください。いやなんかね口で言うと難しいな、伝わんね。でこう引っ張るでしょ、うん、で引っ張る、はい、引っ張る、穴できる、穴じゃない、輪っかできる、で輪っかに通す、はい、通す、あらららら、はい、で引っ張っていくとほら、この糸の左側を、左側というかね、このひこっち側に通過するね、糸が。でこう引っ張るとほら、はい、斜めに入ってますね。もう一回、これね、ほんとね、あのどの教本にも載ってなかったんですよね。俺も偶然これ発見して、あ、こうやってやるとダイヤモンドになる、ひし形に入るじゃんっていうね。ね、何なんですかね、このこの技は。ね、こう引っ張る、はい、穴できる、輪っかできました、輪っかの中を糸通す、で引いていくと、引いていく、引いていく、引いていくと、はい、斜めにキュッと入る。でこうひしめ型になると。でねこれ、まあ、この糸がロー引きのまあ普通の00番とかの糸なんですけど、これがまあ例えば刺繍糸とかもっとこう雰囲気のねある、糸だと、もっとこのなんかかっこよく縫い目が出るかもしれないです。僕は使ったことないです、ちなみに。刺繍はあの 使うのがねすごく手間かかるんで。でこういう感じ、ここを抜く、引く、はい、こういう感じでね引っ張ると、はい、斜めに、斜めに入るね。もう一回やりますか、こう刺す、こっちから刺すね、こうです、ほらこういう感じ、この順番で、このまま抜いてって、まあ針がね通る順番を間違わなければ、糸が抜ける順番は、順番というか位置は変わらないので、針の刺す方向さえ決まっちゃえば、こういうふうにこうなっていくと思います。で斜めで、斜めに入るとね、美しい感じ。はい、もう一回やりましょう。じゃあ最後にしますか。右から刺して、でこの針のこのこっち側の位置を通る、ね、こっち側じゃないですよ、この針のここを通るんじゃないか、なくて左の針がここを通るんじゃなくて、こっち側ね、上側、上側というか中側を通る。でこのまま引っ張る、はい、表側の輪っかの
中を通す。で、引っ張ると、はい、はい、斜めに。わかりますかね。斜めに入ってる。という感じでやっていきます。まあ、あとはね、下のあのひしめ打ちも、ピッチをしっかりこう、穴の間隔を完全に均一にしないとステッチの幅が変わってっちゃうんで、まあちょっとね、そこは打ち具とか打ち方とかもきっちりやんないと精度が出ないかもしれないですが、基本的にこのダイヤモンドステッチのやり方、こういう順番、多分これ以外ねないんじゃないかなと思います。僕はこれしかやったことないんですけど。でね、よくあのお客さん、うちのお客さんはあの革細工やってる方多くて、趣味でねやってる人なんかによく、りょうじさんあれどうやってあのダイヤモンドしてるんですかって聞かれたりするんですけど、こうやってやってます、うん、だもしこれ以外のねやり方あったら僕が逆に教わりたいぐらいなんで、ちょっと、教えてください。これ以外のダイヤモンドとか、あと他のねかっこいいステッチとかもしあれば、でこういう感じ、こうね、はい、こうで斜め、斜めに入ってますよね。てな感じでね、もしあのやってみたい方はぜひぜひチャレンジしてみてください。ではまた。